ここは群馬で最大の都市高崎です。群馬の県庁所在地は隣の前橋市なんですが、人口で一番規模の大きい町はこの高崎です。上越新幹線、北陸新幹線、上越線に高崎線、それから信越線、それから上信電鉄が交わる交通の要所として栄えた町でもございます。群馬といえばですね、おなじみの群馬ちゃん、本当に可愛いですね。ゆるキャラの中で僕一番群馬ちゃんが好きなんですよ。ということでですね、この群馬県高崎市の、これから駅からだいたい10分ぐらいのところにですね、非常に景色がいい場所があるということを聞きまして、そちらに向かいたいと思います。高崎駅の西口から降りて、大きな通りをまっすぐ歩いて約10分ぐらいのとこだそうです。ではよろしくお願いいたします。高崎駅西口から約600m 歩くことだいたい 7、8 分でですね、目的地に到着いたしました。この大きな建物は何だと思われますか？これね、高崎市の市役所なんです。群馬県といえばですね、古くは福田赳夫さん、それから小渕恵三さん、その前に中曽根康弘さんがいらっしゃいましたね。福田赳夫さん、中曽根康弘さん、それから小渕恵三さん、福田康夫さん、4人もですね、総理大臣を生んだ地でもございます。やっぱりね、そういう政治家の方がいらっしゃるところはね、やっぱりこういう大きな建物も立ちやすいのかなと。とにかく、一番ね、群馬県で大きな町とはいえ、すごいですねと、言葉は軽々しいんですが、市役所の域を超えております。この市役所の一番上が無料開放されている展望台ということで、この高崎市役所の一番上から、群馬をですね、ちょっと一望しようと思っております。ここら辺はそれと高崎城の跡地なんですね。高崎にお城があったというのはちょっと存じ上げなかったんですが、高崎城の由来、こんな感じでございます。では早速この超豪華立派な市役所の展望台に行ってみます。市役所の真下のところまで来たんですが、とにかく素晴らしい建物ですね。市役所とは思えない、前橋がね、県庁所在地でありますが、やっぱり高崎の方が人口は多いのでね、そういったところでもこういう豪華な市役所が必要になったんじゃないでしょうか。高崎市役所展望台はね、この一番上、地上90メーターあたりにあるそうです。1階からエレベーターに乗って21階の、展望室に到着いたしました。これは北側の方面のようですね。妙義山、浅間山、白根山、春名山とかね、高木山とかあるようです。ちょっとね、曇りで見づらいかもしれませんが、こちらが高木山の高木山ですか。こちらの方向で真ん中の少し霞んでるんですが、高い建物は前橋市の群馬県庁です。こちらの方向が浅間山になるんですかね。で、真ん中の方向が春名山、白根山が、ここが最大なんですけど、
新幹線の高架が見えたりいたします。この広い道路が国道17号新潟方面に向かう国道です。この左の川がカラスなんです。ここ景色見えるんだけど、ママ今こっちに向かってる？曇っていなければね。向かってるよ。なので中山道の方は今まっすぐに行ってる、こっちの方向にありますね。え、今まっすぐ、うん、分かった。じゃあな、ちょうどね、川の、わかりますかね、この真ん中にある白い建物の向こうが、ちょっとわかりづらいかもしれませんが、道がね、国道17号、高架になってうねうねしているところが、金沢橋というところです。で、手前の、その、手前の橋が和田橋という橋ですね。スーツさんが今毎週土曜日基本的にプレミア公開されている中山道のですね、自転車の旅でもここ周辺の、景色映されてましたし、この高崎の市役所からのこの展望というのもね、動画として出されていらっしゃいました。すごいですね、赤城山に春の山。景色が綺麗だったかもしれませんが、新宿の台風16号はね、少し接近しているというところで、夕方からは雨の予報が出ております。東京都庁までは行きませんけど、その地方自治体の市レベルの建物でね、こんなに景色がいいというのは驚きです。すごいわ。結構ね、これぐらいの高さの方がリアルに怖いですね。東京都庁の45階だと、もうかなりこの車とかが小さいので、そんなに現実的な感じはしないんですが、これぐらいの高さ、地上90メーターなので、むしろ高いところが苦手な方だと、これぐらいの高さの方が怖いかもしれません。以前ね、大阪のあべのハルカスに登った時も、実際登るときは怖いなと思ったんですが、上がってみるとそうでもなかったんです。でもね、ちょっとこちらの方が正直怖いなという気がします。で、高崎駅の方向というのはどっち方向になるんだろう。とりあえず向こうが前橋で、高崎駅、どっち方向から来たのかもね、よく分かっていませんのでね。あ、こっち方向だ。こちらの方向が高崎駅で、ちょうどね、高島屋があるこの右側の広いビルのこっち、淡い塾の建物の少し向こうの少し茶色がかった真ん中のね、ここが高崎駅になります。
聞いていたんですが、ちょっとね、想像を超えるレベルで綺麗な景色です。ちょっと他に展望台があるかどうか見てみます。まあ、今西側の展望室と北側の展望室のみに開放されているということで、こちらはこのような位置関係になっております。ちょっと見づらいんですけどね、見えている山影が八ヶ岳とかになるようです。でこちらが妙義山、こちらの方角に浅間山、ちょっと見づらいんですけど榛名山があって、右端の方向に谷川連峰があるというところですね。橋と、向こうの金ヶ谷橋、西側の展望台からは綺麗にご覧いただけます。しかしこの烏川という川は分岐していたり、途中で合流していたり、また分岐していたりとね、結構面白い流れ方をしてますね。河川敷も非常に広くて、石橋っていうんですかね、こういう橋なんですよ。ここがね、ちょっと登場しますが、ではもう一回、北側の展望台に移ります。もう一回北展望台に戻りましたが、本当にね、関東平野を囲む山々、天気が良ければね、本当にはっきりと綺麗に見えたと思うんですが、まあ、そこは天気は自然のものですからしょうがないですね。前橋の県庁がね、本当に曇っていてきちんと見られないのが残念です。この中央にある少し茶色っぽい霞がかかった建物が前橋市にある群馬県庁です。ということでですね、高崎市役所からの展望室からの景色ということでお送りいたしました。ということで今回は群馬県を一望できる展望室があるこの素晴らしい高崎市役所をご紹介させていただきました。高崎駅西口からですね、歩いても10分もかからない場所にありますんで、まあ、高崎周辺に用事などで来られて少しお時間がありましたらですね、ぜひこの高崎市役所の展望室にお越しいただいてですね、群馬の素晴らしい景色を楽しんでみてはいかがでしょうか。ということでこの動画は以上とさせていただきます。またの動画でお会いしましょう。ありがとうございます。今回もご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録やグッドボタンなどよろしくお願いいたします。